こんにちは。救い守り作る担当の荒木和弘です。今日は自然療法院ソイボシの院長である石井薫さんに、ゲストとしておいでいただきました。よろしくお願いします。とまあ、ここまで敬語で言ったんですけども、実はまあ我々中学高校の同窓生でありまして、敬語で話すと話が続かなくなるので、ここから先はちょっとタメ口で、はい、よろしくお願いします。しております。で、まあ、石井さんはもともとは、大学出てから、まあ、建設会社、ね、そうですね、で社長さんをされてたんですが、バブル崩壊で、会社うまくいかなくなって、で、まあ、それいろいろあって、で、今は、まあ、生態の仕事をしているということで、はい、今日はこの生態の生という字を、まあ、テーマなんですけども、はい、体のね、歪みというか不調と、国の歪みというか不調、ね、ってやっぱり通じるものなんじゃないかという、ね、そうですね、話なんだけども、で、実は我々が、まあ、大学の時はほとんど付き合いはなかったし、その後もうしばらくなかったんですが、久しぶりに会ったきっかけがですね、この映画、この中でもご覧になった方はおられるかもしれませんが、麻生郁さんの小説宣戦布告をですね、映画化した瀬治ロドー監督の映画でございます。でこれの、制作委員会の委員を石井さんがやっていて、で私にもですねちょっと手伝ってよということで声をかけられて、で、実は、まあ、このパンフレットで私今までで唯一、最初にしておそらく最後でしょうけど映画のパンフレットに解説を書いたという、ことでありました。でこの映画もね、かなりいわくつきの映画 で、ね、なかなか、ね、大変だったんです。自衛隊、この映画見た人はちょっと気がつかないと思うんですけど、実は自衛隊は何にも協力をしておりませんで、本当は協力するつもりだったんです。そうです、そうです。チャチャが入った。そうですね、ちょっとね、上の方からチャチャが入った。上の方から入った、まあ、政治家の方からですね、そういうのにけしからんから協力をするなということがあって、まあ、自衛隊なかったんですけど、まあ、でも、まあ、いるような感じでできてる映画、ね、そうですね、あの時に一番やってて大変だったのは何だった。結局、まあ、天の声からですね、天の声からチャチャが入りましてですね、まあ、最初の頃はですね自衛隊に協力もしてもらえるというような話の中で進んではいたんですが、まあ、今言ったですねちょっと上の方からの声がかかりまして、それで、まあ、みんなそれこそ腰が引けてきたと、でかつですね、当時ですよね、もうその北朝鮮という言葉を口にすることもですね、もうちょっと今以上にですねはばかられる時代だったもんですからね、もう本当特に国会のね、議員会館よくお邪魔したんですが、皆さんお呼び越しでなかなかですね真剣に取り合ってもらえないという中で、まあ、少しずつこうお金っていうんですかね、そういったものを集めていくっていうのが結構やっぱしんどかったです ね、まあ、この天の声っていうのはですね、まあ、ぶっちゃけた話は言いにくい、まあ、ご本人が言わないから言わないけど、まあ、京都の方で、まあ、もう亡くなっちゃった人もあるし、ね、まあ、北朝鮮にも非常に近かった人もあるし、そうですね、大物ですよ ね、 ね、すごいね、自民党の幹事長だった大物から、まあ、言われればさすがになかなか分かりましたと。そうですね、でもこのね、この宣戦布告の後はもういろんな映画に自衛隊がね、どんどん協力するようになったんで、まあこれだけちょっと生贄になっちゃったみたいな、ね、感じが、ね、だとっても逆に、まあ、きっかけにはなったかなと思いますね。あれでしょう、これまあもともとこれに関わることになったんですか。たまたま、まあ、僕の仲間がですね、まあ、この映画の瀬治監督、瀬治ロド監督と知り合いで、で、まあ、いろんな話のきっかけからですね、この話、こういう今映画をこれから、まあ、これから上映するにあたって、いろいろと動いてはいるんだけども、なかなか、まあ、お金も少ないし、
プロを雇うことがなかなかできないんで、うん、まあそういったところで手伝ってもらえないかというような話が来たもんですから、うん、まあ僕もですね、その当時まだ会社もやっていて、ある程度そういった時間も自由な時間も作れたもんですから、じゃあということで、まあましてその一回あの中身を読んでですね、非常にまあ絶対あり得る、うん、話だというような気持ちが強かったもんですから、ぜひですね、あの時代にこういったものをですね、あの知ってもらって、少しでも、まあ、その危機感をね持ってもらえればということでお手伝いしました。はい、なかなかあの映画できてから配給が決まんなかったですね。決まんなかったです ね、うん、結局まあなんていうんですかね、さっきも言いましたけどね、例のあの強い力が働いてましたから、まあね、なかなかこう手を挙げてくれる人も、うんうん、いなかったってことでしょう ね、うん、まあ今でも覚えてるんだけど、あのあそこの有楽町 の、 あの東映で、はい、試写会やったでしょ。やりました、やりました。あの時にあの夏木マリさんが来てて、うんうん、あのまあ北朝鮮の工作員役で、ね、そうですそうです、なったんだけども、なんかあの、うん、言葉の中でね、うん、いやなんかだいぶ前に出た作品なんでよく覚えてないみたいなことを言ってたような、ね、うんうん、記憶が、うんうん、本当大変だったなと思います。そうだから結構時間がかかったということですね、まあ、あの時は石原都知事にも、うん、なかなかねやっぱりアポ取れなくて、うん、どうにか来ていただいたんですが、まあね最後ね、消えてこんなに良くないよっていう一言いただいてね、まあ我々も焦げちゃったんですけどねでもまあああやって試写会もできて、うん、まあ、最終的にはあのね、あの映画館でね、あの動画でやっていただくことになったんで、うん、まああのあの当時としては、まあ、どうにかこうにかかなっていうとは思ってますよね。まあ、あの私も石井さんも別に出演してるわけじゃありませんけども、はい、またあのぜひ機会があったら皆さんご覧ください。そうですね、でまあそういうのやってきて、うん、でまあ、今はねあの生体の仕事されてるわけなんだけども、うねうん、どうかしらその体のおかしい人っていうのとね、うん、前にまあいろいろやってもらってる間に随分話を聞いたけども、うん、あの国全体のね、うん、歪みというか、うん、そうやってこう共通したものがあるんじゃないですか。そうですね、やっぱりあの人間の体もそうなんですけども、体だけ見てても意味がなくて、やっぱりその中に本質ですね、人間としての生きている本質っていうか、うん、まあ、精神的な部分も含めて、うん、やっぱり調和だと思うんですよ。調和、うん、要するに綺麗に調和できているから整っていると、うん、だからこそ美しさが出てくると、あ、うん、要するに美ですね、美しいというのはやっぱり調和が取れているから美しい、うん、だから国の形もそうだと思うんですね、やっぱり人任せではなくてですね、うん、やっぱり自分の、まあ、自分の人生もそうですけども、やっぱり自分の家庭もそうだし、やっぱり自分自身がしっかりと認識しながらですね、あの営んで初めてそこにあの輪ができるし、うん、そこにあの笑顔も出てくるし、それがやっぱりあの美しい状態というふうな整っている状態というふうに僕は考えてますんで、うん、やっぱり、まあ、たまたま僕はまあツールとして整体を使ってますけれども、うん、基本的には本当にあの世の中がですね、笑顔と喜びでいっぱいになってくれればいいなというふうに考えながら、まあ、日々あの生態というツールを使いながら、うん、まあ、少しでも、ね、貢献できればと思ってやってますけども、はい、前にねあのこう生態 やってもらいながら言われたことで、うん、あのまあ、私はちょっと腰痛持ちなんですけども、うん、まあ、あのこのコルセットをねあの時々痛いとするんですけども、まあ、あの彼に言われたことで、あんまりだからずっと、ね、うん、大丈夫になってもつけっぱなしにしてると、うん、本当は弱くなる。その通りです、その通りです。ね、それ、うん、国も同じで、うん、全く一緒ですね、人助けば、あの人にね、あの頼りになってると、そうです、ね、結局ダメになるとね、うん。やっぱりね、コルセットっていうのはやっぱりその、ね、あの急激な時には必要ですけれども、うん、それをずっとつけっぱなしにすると人間本来持っている力がね、うん、働かなくなってかえって弱くなっちゃうんですね、うん、要するにコルセットなしでは歩けなくなっちゃうと、うん、それと同じでね、やっぱり日本もね、この国も自分たちで守るという意識をしっかり持たなければ、いつまでもね、うん、アメリカがいるからというようなことをやってればですね、自然と自分で歩けなくなっちゃうと、うん、ということなんですよね。まあ、相当歩けなくなってるよね。もうかなりもう今も赤ちゃんの YouTube だけどね、まあ、あるいは下手すればハイハイぐらいかもしれないですね、うん、ね、まあ、今回のねこのコロナで、うん、コロナさすがにアメリカ助けてくれないから、くれないし、まあ、アメリカそれどころじゃないだろうし、ね、自分のは大変だから。そう、まあ、今回は本当にまあ日本のリーダーシップを担っている方々のその優柔さんというかですね、まあ、非常にね、あのあらわになって、まあ、我々が逆に国民がそこにしっかりと気がついてね、自分たちの、あの、あの、
口でね、言葉でしっかりと、上に向かってね、こうしっかりと発言するということの重要さも今回ね、みんなが分かってくれればいいんだと思いますけどね。この先生の講義の中でね、総理大臣古谷一行さんが、ねうんね、映画の最初の頃はなんかもう右往左往して、頼りなさそうな感じなのが、なんか最後の方になるとこう、だんだん顔つきがね、変わってくって、さすがだなと思ったけど、そうですね。そういうね。そう。やっぱりね、本当に、決断するときにね、自分の職をね、通してね、本当に人生を通してね、そうやってこの国を守るというような気概をね、最後、映画の中では総理がやってくれたんでね、まあ、ぜひね、今の ね時代もね、やってくれてくれればいいなと、期待はしますけど ね期待はするんですが、はい、そうなってくれるかどうか。ちょっと一言ですが、まあ、これご覧の方に、その健康を保つための一つのポイントをちょっとなんか、はい、そうですね、まずはですね、今みたいな時期ですから、外出控えていろんなニュースなんかでですね、不安な情報いっぱい流れてきますけれども、こういう時だからこそですね、普段通りに振る舞っていただいて、とにかくしっかり食べて、でしっかり体を休めながらですね、常にこう笑顔の絶えないですね、時間を過ごしていくと、これがまあ免疫力非常に高くしますので、まずそこからコロナにかからないようにするんじゃなくて、かかってもですね、大したことないような状態に終わらせるような体の機能をしっかりと整えておくと、それこそまさにこれですけどね、そうすればですね、本当に自然と環境も良くなってくると思いますんでね、かからね、本当体も心もこう整えて、そうですね、ということで、免疫力をやっぱり高めるっていうのが、それが一番大事ですね、はい、そうです、そうです。石井さんは東京の中野で、この自然療法院ソイボシを、まあ、ずっとやっております。広告出してませんので、探してもらわないと分かりませんけども、探しても分かんないかもしれない。探しても分かんないか私も最初行くときちょっと、ね、迷っちゃった、そうですね。だから、こういうことでやってますんで、そういうお話をしながら、やってもらえる極めて珍しいところだと思うので、ぜひ、また機会がありましたら、ねはい、ぜひまたご連絡いただいて、はい、まあ、基本的にはご予約とね、ご紹介だけでやってますんで、まあ、また荒木さんの紹介とかですね、そういうのがあればまたご連絡いただければ、はい、しっかりと、はいはい、やりたいと思います。はい、ありがとうございます。で、実はこの後は、あちらの有料の方のですね、会員制の方はちょっと違った話、驚くような話をさせて、お聞きしたいと思ってます、はい。じゃあとりあえず前半を終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。